大刀流合気柔術では初心の技として初めにこの外し手を習う。柔術技の外し手は掴まれたらそのまま外す。それに対して合気の外し手の場合は一旦相手の動きまたは反撃を防ぎ、合気により自由を奪って手を外すのが特徴である。この外し手は初心者には難しいが、最初に習う技であるから頭に入れておく必要がある。合気の技を稽古しているうちに自然にできてくる技である。相手が手首の外側をつかみ、つかまれた手を内側に返す場合を外手と言い、内側をつかみ、つかまれた手を内側に返す場合を内手と言う。別の角度で見てみよう。片手取り、外でその1。相手が片手で外側より小手をつかむ。つかまれた手を相手に返し手を外す。片手取り、内でその2。相手が片手で内側より小手をつかむ。つかまれた手を相手に返し手を外す。両手取り、その1。相手が両手で外側より小手をつかむ。つかまれたら両手を相手に突き出し、一方の手で相手の一方のつかみ手を内側よりつかみ、もう一方の手を外し相手の両手を制する。両手取り、その2。相手が両手で外側より両手の小手をつかむ。つかまれたら一方の手で相手の一方の手の肘を剣道の小手打ちの技のように打つ。相手の自由を奪い、もう一方の手を外す。手鏡の技は合気の利合をつかむ上で最も大切なものである。この技の利合は笹の葉の利合を使うのである。これは雪の日に笹の葉の上に雪が積もり、するとある時点で雪の重みにより笹の葉がくるりと返り、雪が落ちまた元に戻ることからそう呼ばれている。この自然界の利合である笹の葉の利合を使うと力は全く使わなくてよい。ここではまず初級技の中から基本、初心、応用の技を公開する。相手に手首をつかまれたら手のひらを上に返しながら相手に突き出す。合気により相手の自由を奪い、空いている一方の手で相手の手を下からつかみ、つかむと同時に相手の親指を殺し手を外す。親指を殺すと手を簡単に外すことができる。外した手は下から握った手の親指の付け根に手を添えると同時に下に落とし決める。次に同様にして合気で側方に転ばして決める。続いて同じように合気により強く床に叩きつけるように投げ決める。立ち技も座法と同様に笹の葉の利合を持ち、柔術の技では相手の小指の付け根の骨を痛めたり、または手刀を使うので
相手は痛みに耐えかねて転ぶのであるが、笹の葉の利合を使うと力を全く用いないので、相手を全く痛めずに投げることができる。またそのまま合気で決めることも可能である。相手が両手で両肩を押し倒しに来るのを両肩を使って受け止める。自然体または正座のまま受け止めるので初心者には無理であるが、稽古を積んで受け止めることができて初めて大東流合気柔術の独特の肩合気を使えるようになる。武術では肩が落ちると中心、腹に気が満ちるようになり腹ができる。合気の場合はこの稽古をして腹を作る。肩を自由自在に使えるようになると自然に腹ができてくる。また腹ができてくると肩合気も合気の技も十分に使えるようになるのである。前方受け身は手のひら全体と前腕の内側全体で床を軽く叩くようにして頭から返り受け身を取る。必ず同時に反撃ができるようにし、また敵の攻撃に備える。床を軽く叩くようにして受けると合気の受け身ができる。これをかが転びの受け身という。空中受け身は空中に飛んで受け身を取る。受け身が終わった時には前方受け身と同様敵に備える。合気上げは手の合気を習得するための最も大切な基本技である。まず両手で小手をつかまれたら手を自然に開く。その際力を全く使わないことが重要である。手の指先は剣先や槍の先と同じである。例えば剣先が死ぬと剣全体が死んでしまう。合気で相手の体を上に上げると相手の抵抗力はゼロになる。この合気上げの錬磨によって指先が自由に働くようになると、さまざまな合気の手を使えるようになるのである。稽古は初心者には軽く掴んで行い、中級者には強く掴む。上級になるとうんと強く掴んでも上がるようになる。さらに極意技になると気を合するだけで上がるのである。立ち技で説明しよう。まず相手が両手で軽く両手首を掴む。掴まれた両手の指先を相手に突き入れて相手を浮かし指を立てる。次に相手が両手で強く両手首を掴む。掴まれた両手の指先を相手に突き入れて合気で相手を浮かし指を立てる。次も同様に両手で両手首を掴む。両手の気を合すると相手はピーンと体が浮き上がる。さらに相手はより強く両手を掴み上がらないように抵抗する。相手が力を入れれば入れるほど合気が強くかかって相手の体は完全に上がる。このように本来合気を使えば相手が力を入れれば入れるほど合気の技がかかり、相手は抵抗力を失う。さらには相手を前後左右に操ることも可能になるのである。
四方投げには様々な投げ方があるが、今回は初級技を説明する。両手をつかまれたら、合気により相手の自由を奪い、相手の体を上に上げながら、つかまれた一方の手で相手の一方の内側の手首をつかみ、つかむと同時に側面に向きを変えて投げる。立ち技も座法と同様に行う。合気により相手の自由を奪っているので、どこにでも投げ、また決めることもできるのである。相手が両手首を取りに来るのをつかませないで、相手を制して両手を両膝で受け、相手の帯や道着をつかんで側面に放り投げる。相手が両手で肩をつかんできたら、肩合気で相手を制して帯や道着をつかんで側面に放り投げる。また肩車の肩合気で投げ放すこともできる。別の角度で見てみよう。相手が両手で胸襟をつかむと同時に、胸合気で相手を制して浮かし、左右に投げ放つ。また下に落とし、苦しめて前に突き飛ばす。合気では肩合気、胸合気、腹合気、頭の合気、手足の合気、その他五体すべてに合気を使えるように練馬する。その中でも胸合気は高度な技の一つである。胸をつかみに来るのを、またはつかまれた一瞬胸合気を使って相手をさばくと、常に稽古をしているものでもどうして投げられたかわからないものである。このように合気は各部の練馬を経て全身合気を使えるように持ってゆくのである。合気の稽古は様々な稽古法があり、操り技も合気を習得するための一つの重要な方法である。手首、肩、胸など、合気はどこをつかまれても相手の自由を奪い、相手を自在に操ることができる。そうすれば合気の投げ技も自由にできるようになる。よく合気のことを呼吸法であるとか、集中力であるとか、瞬発力であるとか、また合わせることであるとか、いろいろ説明されているが、これらは合気の説明になっていない。また中国武術や他の武術では呼吸法により気を取り入れるが、気の体になるのに数十年もかかってしまう。人の体は本来気の体なのであり、この気の体になるのを邪魔しているのは力、すなわち筋力である。合気は
この筋力をとことん捨てる稽古を合気の基本技で行うのである。10年以上も空手や筋力トレーニングをやった人でも、この稽古をすると早い人で 2,3 年で気の体になる。また合気の理合は力を全く使わない自然界の理合を使うので、20、30に力を使わないようにできている。気の体になり、この体の気を合して使うのが合気なのである。相手が攻撃をしようとする一瞬、相手につかませないで相手の動きを合気で取り、自由を奪う技である。合気は一般に言われているような気に反応して相手が動くのではない。合気により相手の動きを殺し、または相手の動きを取って合気により相手を裁くのである。
合気の実践では本来相手が触れた瞬間かまたは触れないうちに捌く技であるが、しかし初歩からこういう稽古をすると強靭な合気の身についた体を作ることはなかなかできない。だが合気の基本技で気の体となってから合気の稽古をすると自然にできるようになるのである。例えば柔術の動きのように肉の動きは相手に容易に見えるが気の動きは簡単に見ることができない。まして合気の動きとなると全く見ることができないのである。そしてまた強靭な合気の身についた体になるには合気の基本技の鍛錬で気の体にし、あとは合気の練磨を積み重ね合気を身につけていくのであるが、この気を使っている段階では体の腱や靭帯はあまり働いてはいない。合気を使うようになって初めて全身の腱や靭帯が働き発達するのである。そして全身の腱や靭帯が発達すると強靭な合気の身についた体ができるのである。合気の稽古で一度発達した腱や靭帯は決して衰えることを知らない。大東流中興の祖武田宗覚より開伝を許された数少ない門弟であり、合気の達人としてその名を知られた今は亡き堀川光道師範は弟子たちに、病気で1週間や10日飲まず食わずに寝込んでも合気を使うには支障はありませんよとさえ語ったと言われている。つまり合気とは気を使う次元よりさらに上の次元である合気の次元まで高めてあるのである。初級技で合気の外し手を習い、さまざまな合気の稽古を経て固め技までに至る。合気の固め技は筋力を少しでも用いると使うことができない。完全に力が取れて気の体となり、合する合気を十分に使えるようになって初めてできる技である。手首の合気を使ったこれら固め技は最も難易度の高い技法である。一旦この技で固められるとなかなか自分では解くことができない。そしてこの技が決まると相手が強く抑えに来れば来るほど自然に解けるまでに長い時間を要する。
左右から同時に二人の敵に手首と肩を押さえられたら、手の合気と肩合気によってすかさず相手を制して自分の中心に持って行き、下に落として固める。前後左右から同時に3人または4人の敵に両手と胸を押さえられたら、手の合気と胸合気によりすかさず相手を制して中心に固める。これら複数の人数での固め技が決まった場合は、素人が無理に外すと体を痛める恐れがあるので、必ず正しいやり方で解き外すことが必要である。この技ができると合気は卒業できるの。